長くなってしまいましたが、そろそろ大丈夫でしょうか、皆様。ではご登壇いただきましょう。高島彩さんです。拍手でお迎えください。よろしくお願いします。改めまして、こんにちは。高島彩です。皆さん、こんにちは。よろしくお願いします。では高島さん、本日は読み聞かせいただくということなんですが、会場のママ、お子様を前にしていかがでしょうか。いや、皆さんもお子様がちゃんとおとなしく座ってるのでびっくりしました。今日は読み聞かせのイベントですけれども、全然騒いでも泣いても構いませんので、お子さんと一緒にその場で楽しんでいただけたらと思います。よろしくお願いします。普段は読み聞かせを私は娘と2人で行っているので、こうやって皆さんと一緒にこういう絵本を読むという時間を共有できるのが今日はとても楽しみにしてまいりました。今日よろしくお願いします。高島さんご自身も小さい頃から多くの絵本に出会っていらしたと伺っておりますが。そうですね、母が絵本をよく読み聞かせしてくれていたので、夜寝る前だけではなくても日中いつでもこう読みたい時には読んでくれていた記憶がありますし、大好きな絵本を10冊ぐらい私取ってあって、今の娘にそれを読み聞かせることもあるんですが、その絵本をこう開くともう匂いで当時のなんかこう母が読んでくれた記憶とか、父が読んでくれた記憶みたいなのがふわっと蘇ることもあるので、きっと今のこの読み聞かせの時間って大事なんだなと思いながら、熊の学校シリーズでも、高島さんがお読みになられてる本があるそうです。そうですね、もう本当に最初本屋さんでパッと絵本のイラストの可愛さに惹かれてパッと手に取ったんですけれども、それから今日も読ませていただくお誕生日の絵本はもう娘も大好きで、何度も何度も読んでおります。それは楽しみですね。ではありがとうございます。それではそろそろ読み聞かせのスタンバイに参りますので、よろしくお願いします。これから読み聞かせをさせていただきます。こちらに絵本が並んでいますけれども、まずは今ちょっとお話ししたこの美味しそうな可愛いお誕生日ケーキがドーンと書いてあるジャッキーのお誕生日の絵本を読みたいと思います。ジャッキーのお誕生日はみんなの大好きなお誕生日だと思うんですが、そんなお誕生日にちょっとアクシデントが起きてしまうというお話です。一体何が起きるんでしょうか。ではジャッキーのお誕生日始まり。熊の学校の熊の子たちは1、2、3、4全部で12匹、今日も仲良く暮らしています。12匹の熊の子の9番目兄さんはペーター、10番目兄さんはヘルマン、11番目兄さんはロイです。一番最後の12番目、たった一人の女の子がジャッキーです。ジャッキーは一番のおちびさんですけど、一番のいたずらで一番の機関棒、そして一番のお姫様です。今日は待ちに待った特別な日、ジャッキーのお誕生日です。お兄ちゃんたちはお誕生会の準備でそれは大忙しなのです。リッキー、アルバート、トフィーはバースデーケーキを作ります。スポンジを焼いてイチゴを挟んだら、ジャッキーの大好きな甘いクリームをペタペタ塗ります。わあ、おいしそう。ウーリーとヘルマンはお誕生会の飾り付け、天
ベルナルドとマックスはプレゼントをたくさん用意します。丸や三角四角の箱に可愛い模様のリボンをつけてと、中身は後のお楽しみ。アントン、ハリー、ペーターがお誕生会で演奏する楽器のお稽古。ドミミミソソレファファラチチ。ところでジャッキーはというと、もうお誕生会がちょっとも待ちきれません。特会引っかえお洋服を選んでは、全部着たいとため息。とうとう最後は劇のお稽古まで始める始末。ジャッキーは劇を見る係でしょってロイが何度言っても聞きません。私のお誕生会なんだから私がお姫様をやりたいの。やれやれ、どうなることやら。さて、準備 OK。 お誕生会の始まり始まり。じゃーん、まずは大きな大きなバースデーケーキの登場です。パチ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 みんなお誕生日ケーキ出てきたよ。パチパチ。お次はブランコに乗ったジャッキーが1、2の3でろうそくを吹き消します。と思ったらジャッキーの様子が変。あちちちちちちち、あんまり嬉しかったものだからなんだかお熱が出ちゃったみたい。でもこんな時はお兄ちゃんたちが大活躍。お医者さんになったり看護婦さんになったり、ジャッキーのために頑張ります。それでもジャッキー、お熱がなかなか下がりません。一体全体どうしましょう。その時玄関のチャイムがチリンチリン。郵便屋さんがジャッキーにお手紙を運んできました。ジャッキーへ、お誕生日おめでとう。夏休みになったらまた会おうね。デイビッドより。わーい、あんまり嬉しかったものだからジャッキーのお熱はすっかり下がってしまいました。優しい手紙がジャッキーにいっぱい元気をくれたのです。よかったよかった。さあ、もう一度お誕生会のやり直しです。ジャッキーはとびっきりかわいいお姫様になりました。ハッピーバースデージャッキー。おしまい。ジャッキーはお誕生日に嬉しすぎてお熱が出ちゃったんですね。そういうことってあるよねお母さんはそれがちょっと大変なんだけれども、それがいい思い出になったりするんです。さあ次は今年の8月に出たばかり、読んだことある人いますか？すごい、読んだことあるの？みんな読んでるんだね。ジャッキー月へ行く。ジャッキーがお月様までピューンと飛んでっちゃうお話です。それではジャッキー月へ行く、読んでいきましょう。熊の学校の熊の子たちは1、2、3、4、全部で12匹。みんな仲良く暮らしています。12匹の熊の子の11番目までは男の子。一番最後の12番目、たった一人の女の子がジャッキーです。さて、今日も朝ごはんをもりもり食べたジャッキーがお散歩に出かけると、とんがり帽子みたいな形をした不思議なものがありました。なんだろう。
ジャッキーは早速とんがり帽子に入ってみることにしました。中には小さなお部屋があって面白そうなものがたくさん並んでいます。なぜだかウーディ兄ちゃんとアントン兄ちゃんのえっへんとかっこつけた写真も飾ってありました。ジャッキーは目の前の棒を思いっきり引っ張ってみました。するとお部屋がガタゴトガタゴト揺れ出してゴーという音が聞こえてきました。キャー！ジャッキーは椅子の下に潜り込みました。とんがり帽子はもくもくもくっと煙を吐いてすごい勢いで空に飛び上がったのです。一体全体どうしちゃったの？ジャッキーがそーっと外を覗いてみるときれいな虹色がどこまでも広がっています。ジャッキーは宇宙に飛び出してしまったのです。しばらくすると大きなまん丸のお月様が見えてきました。とんがり帽子はお月様に向かってどんどん進んでいきます。やがてとんがり帽子はお月様に着きました。ジャッキーが外に出てみるとオレンジ色の明かりが灯る古ぼけたサーカスのテントがありました。その時誰かがジャッキーの肩をトントンと叩きました。振り向くとピエロの男の子が立っていました。ジャッキーはびっくり仰天。僕はビリー。ここに一人で住んでいるんだ。月のサーカスへようこそ。それからビリーはジャッキーをテントの中に案内しました。さあ、楽しいサーカスの始まりです。まずはビリーの綱渡りにジャッキーは目をパチクリ。今度はジャッキーも一緒に宇宙でサーカス。逆さまタッチ、くるりん宙返り、輪くぐりスイスイ、ちょこっとおやすみ、お手玉おっとっと、お皿くるくる、目が回る。2人は息もぴったり、すっかり仲良しさんでサーカスを楽しみました。いっぱい遊んだ後、ビリーとジャッキーはとっておきのところでおやつを食べました。ビリーの大好きなその場所からは青々と輝く宝石のような星が見えました。あの星に行くのが僕の夢なんだ。ビリーは言いました。そうか、素敵ね。ジャッキーは青い星を見ているうちになんだかお兄ちゃんたちに会いたくなりました。ねえビリー、一人ぼっちで寂しくないの？よかったら私のお家に来ない？ちょっとうるさいけどとっても楽しいんだから。でもビリーは首を振りました。いつかきっとサーカスのみんなが帰ってくる。そしたらまた賑やかになるよ。僕はそれまでここで待っていないといけないんだ。そう、わかった。ジャッキーはもう何も言いませんでした。お別れのプレゼントをあげるね。ビリーがパチンと合図をすると、かわいいジリンの花がジャッキーの胸にパッと咲いたのでした。とんがり帽子に戻ると電話がリリリリンリリリリリンと鳴りました。ジャッキーが慌てて出てみると、ねえジャッキー、僕とアントンが作ったロケットで一体どこまで行っちゃったんだよ。あら、ウーリー兄ちゃん、私ちょっとお散歩中なの。これから帰るわね。
ジャッキーがまた思いっきり棒を引っ張ると、とんがり帽子はガタピシ言いながら飛び上がりました。お散歩はこれでおしまい。ジャッキーはとんがり帽子の中でいつの間にか眠ってしまったのでした。ガラガラガッシャーン、急に大きな音がして目を覚ますと、ジャッキーは広いお空をふわりふわり。そしてとんがり帽子はというと、あらあら大変なことになってしまったのでした。なんとかお片付けが終わってお兄ちゃんたちが眠った後、ジャッキーは空に浮かぶまん丸のお月様をいつまでも見つめていました。そしてビリーの夢がきっと叶いますようにとお祈りしてからベッドに入ったのでした。おしまい。なんとジャッキーは月まで行っちゃいましたね。月で出会ったお友達の夢が叶いますように。自分の夢だけじゃなくてお友達の夢も一緒に祈ってあげたんだね。さて次はこの黄色い絵本、読んだことある人？おー、これは多いですね。これは私大好きな絵本で、お子さんだけではなくてお母さんもこれを読むとちょっと胸がいっぱいになるかなという気持ちがします。私もこれを読んでいて思わずほろりと涙がこぼれてしまいました。涙声になるのを抑えながら、読んだことを覚えておりますが、これを皆さんと一緒に読みたいと思います。大丈夫？みんな疲れてない？一回万歳する？ねわー、万歳！ブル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 、体動かして、はあ、力抜いて、万歳！ブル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 、はあ、力抜いて、はい、リラックス、ブルブルしたら座って手はお膝。わあ、みんなちゃんとできるね。じゃあ一緒に絵本読んでいきましょう。ジャッキーの親友。もう最初みんな一緒に言えるかな。クマの学校のクマの子たちは1、2、3、4全部で12匹。みんな仲良く暮らしています。12匹のクマの子の11番目まで男の子、一番最後の12番目たった一人の女の子がジャッキーです。さて、ある日のこと、ジョッキーに何やらプレゼントが届きました。リボンをほどいて箱を開けてみると、中から出てきたのはピンク色のウサギさん。かわいい。ジャッキーはウサギさんを抱きしめて、それはもううっとりしたのでした。それからジャッキーとウサギさんはいっぱいいっぱい遊びました。その間、黒クマのチャッキーくんはというと、あらあら、なんだかちょっとかわいそうなのでした。ある日心配したリッキーお兄ちゃんがウサギさんと遊んでいるジャッキーに聞きました。ところでチャッキーくんはどうしたのかな。あれれ、そういえばジャッキーは辺りを探してみました。チャッキーは見当たりません。チャッキーったら、私がウサギさんとばっかり仲良くしてたからプンプン怒って家出しちゃったのかな。それでもってもしかして私よりも素敵な友達ができて、大きなお屋敷でチョコレートパンとか一緒に食べてるのかな。それとももしかしてその友達とキラキラの遊園地に行って私と乗るはずだったメリーゴーランドに仲良く乗っちゃってるのかな。それとも
友達が本当は怖い怖い青首竜でジャッキーのことガブリンチョって食べちゃったりしてるのかな。ジャッキーはチャッキーのことが心配になってきてお外に探しに行きました。ジャッキー、一体どこ行っちゃったの？ジャッキーは森の中をあっちこっちと探しましたが、ジャッキーはやっぱりどこにもいません。そのうち冷たい雨が降ってきて、ジャッキーは急いで大きな葉っぱの下に隠れました。そういえばここでジャッキーとよくかくれんぼしたっけな。ああ、ジャッキー元気かな。ジャッキーはすごくジャッキーに会いたくなって、とうとう泣き出してしまったのでした。ジャッキーはそのまま疲れて眠ってしまいました。そして夢を見ました。それはとてもとても素敵な夢でした。ジャッキーが目を覚ますと、切り株にジャッキーが座っていました。ジャッキー、一人ぼっちにしてごめんね。ジャッキーはチャッキーの手をぎゅっと握ってお家に帰りました。その日の夜、ジャッキーはチャッキーにお手製の首飾りをプレゼントしてからお膝に抱いてお話をしました。ねえジャッキー、親友って知ってる？親友ってね、世界中で一番大切なお友達のことなんだって。私の親友はチャッキーだよ。これからもずっとずっと一緒にいようね。大好き。ジャッキーは今までで一番心を込めてチャッキーを抱きしめたのでした。友達って素敵だね、ジャッキー。おしまい。かわいいお人形さん持ってたり、ぬいぐるみさん持ってるとちょっと他の子のこと忘れちゃったりすることってあるよね。でもそういう時に大好きなお友達のお人形さんのことを思い出してギュッて抱きしめてあげようね。さあ続いてはジャッキーのクリスマス。もうね、街はクリスマスでいっぱいですね。お家にクリスマスツリー飾ってる人、みんな飾ってるの。クリスマス楽しみだよね。サンタさん来てくれるかな。いい子にしてると来てくれるって聞いたことあるよ。ママの言うこと聞くと来てくれるのかな。今日はジャッキーがサンタさんに会うお話をします。それではジャッキーのクリスマス。今年も熊の学校にクリスマスがやってきました。熊の子たちは早起きして丘の上にある教会に向かいました。教会ではお祈りをしてからみんなで賛美歌を歌います。歌の途中、窓の外を見ると誰かが歩いていくではありませんか。もしかしてサンタさん？よっ、追跡始め。ジャッキーはすぐに後を追いかけました。大きな足跡が一軒の小さな家へと続いていました。サンタさんのお家ってこんなところにあったんだ。ジャッキーが窓から中を覗いていますと、屋根から雪が落ちてきて、ジャッキーは雪だるまになってしまったのでした。
中にお入り。ドアから顔を出したおじいさんに誘われてジャッキーがお家に入ってみると、テーブルの上にちっちゃいケーキと古い写真が置いてありました。ジャッキーはおいしそうなケーキを見てお腹がグー。思わずそのケーキをパクリと食べてしまったのでした。おいしい。もしかしてこのケーキサンタさんが作ったの？わしがサンタ？おじいさんはちょっと困った顔をしました。おじいさんのお家の壁にはパーティーの写真が飾ってありました。あの真っ赤なケーキもう作らないの？おじいさんは寂しそうに首を振ります。マリーが生きてた頃はよく作ったもんだがな。あの子はこのラズベリーのケーキが大好きだったんでな。ジャッキーは胸がドキンとしました。ジャッキーはもう一度テーブルの写真を見ました。ちょうどジャッキーくらいの女の子とおじいさんが肩を並べて楽しそうに笑っていました。ジャッキーは胸のところがキューッと苦しくなって立ち上がりました。これからこのケーキ作ろう。私ラズベリーがどこにあるか知ってる。ジャッキーは雪の中に飛び出しました。夏の間よく遊びに行ったベリーの森までジャッキーは一生懸命走りました。でも雪に埋もれたベリーの木には実は一つもついていませんでした。ジャッキーは何度も雪を見ました。やっぱりベリーは見つかりません。ジャッキーの手はすっかり冷たくなってしまいました。そこにおじいさんがやってきました。ラズベリーを探したんだけどどこにもなかった。おじいさんは黙ってジャッキーの小さな手を握ると何度も息を吐きかけました。ケーキなんかなくたっていい。あの子が死んでからずっと一人ぼっちのクリスマスだった。でも今年はお前さんが来てくれた。それだけでいいんだよ。さあ帰ろう。風邪をひいてしまう。2人は立ち上がりました。その時です。空を見上げると真っ赤なラズベリーがまるで雪のように舞っていたのでした。やがて2人の前にあふれるほどのラズベリーを乗せたソリが降り立ちました。やったー、クリスマスプレゼントだ。さあ空の散歩に行くとしようか。おじいさんが手綱を握るとトナカイたちは空高く舞い上がりました。おじいさんってやっぱりサンタさんだったの？よーほほほ。さてそれからが大忙し。おじいさんの家にお兄ちゃんたちも集まってみんなで大きくて真っ赤なラズベリーのケーキを作ったのです。出来上がり。早速一口食べたジャッキーはあまりのおいしさに飛び上がりました。お兄ちゃんたちもパクパクパックン。おじいさんはそれを楽しそうに眺めたのでした。ケーキの次はパーティー。ジャッキーたちはろうそくを持って森まで歩き、大きなもみの木の周りで歌ったり踊ったり楽しいパーティーが続きました。パーティーが終わった後、ジャッキーおじいさんは空一面の星を眺めました。それからおじいさんはジャッキーにプレゼントを渡しました。それはマリーが大事にしていた小さなオルゴールでした。お返しにジャッキーもプレゼント。
ほっぺにキスをしたのです。お前さんのおかげで楽しいクリスマスだった。私はお前さんじゃなくてジャッキーだよ。今度のクリスマスまでにちゃんと覚えといてね。それじゃあまた来てくれるのかい？もちろん。2人はそっと肩を寄せ合いました。それはまるであの古い写真のようでした。メリークリスマス。おしまい。ジャッキーのクリスマスをご紹介しました。この絵本はお子さんだけじゃなくてお母さんも楽しめる絵本になってましたよね。今年は素敵なクリスマスになるといいですね。みんなどんなクリスマス過ごそうかな。さあこれからはお姉さんと一緒にお話を進めていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。そのあやさんの読み聞かせ、皆様いかがでしたでしょうか。私も隣で聞いてたの、ちっちゃいお子様が手を叩いて一冊一冊終わった時に喜んでいて、すごく心にあったかいしみる時間でしたが私もなんか胸がいっぱいになりました。一緒にねパチパチパチってやったら一緒に拍手してくれたり、3冊目になったらもうみんなで最初のねセリフのところは一緒に言えるようになったりして、なんか2人で娘と読んでる読み聞かせと違ってみんなでやる楽しさっていうのを今日は改めて感じました。読みながら娘も連れてくればよかったかなっていうのはちょっと思いましたね。なんか一緒に皆さんと体験すればよかったかななんて思っておりました。